土曜の午後はいい感じ漢字でもっこり竹大玉。カールがないならピザポテトを食べればいいじゃないというわけで、宅建ダルマイト合格スクール本日もスタートでございます。早拍手。これ何言うか緊張の一瞬だよね。これ台本に書いてない。書いてない。何言うんだろう。キラーパスを。カールと来たかと。ちょっと切なくなるようなことしょっぱなからやめてくださいよ。もうだってしょうがないじゃん。僕は明治製菓に行ってください。両方とも食べられない。そう、ピザポテトもまだないんだよね、実はね。ピザポテト食いやいいだろうって言いながら、まだもうちょっと先。まあ、さらに言えば、ここ足立区から配信してるんだから、菊水堂さんって家をせめてお前っていうね、ポテトチップスってっていう、この非国民がみたいな、すいません。というわけで、ぶっちぎり大放送、今日はあの勝手に野球特番なんですけれども、約1名裏切り者がいます。忘れちゃった。忘れちゃったの、スワローズの出しといたのにさ、これ持ってくんだよって。今あの忘れちゃう。先ほどちょっと本番前にあの裁判をしてたんですけれども、被告はどうもわざと忘れたんじゃないかと。宅建ダイナマイトリーグ、現在 C はあの埼玉西武ライオンズ、2位はあの読売ジャイアンツ、3位は我が横浜 DeNA ベイスターズ、そしてぶっちぎり最下位東京ヤクルトスワローズということで、着るの嫌なんじゃないの。いやいや大丈夫ですよ、ね、大丈夫。あの井上ディレクターの千葉ロッテマリーンズ、そう親会社があのごたごたしてて、野球どころじゃないあのチームが1チームございますんで。よかったね。何がいいんだろう。何がいいのか。一応あの出演写真では最下位ですからね。そうなんだ。そうなんだね。まあまあでもまあまあでも大丈夫だよ、はい。何が大丈夫なんだよ。この間優勝したから。おととしでした。この間。今もごもごしてる。逆進しようとしてたけど全然ダメだよ。あ、そうそうそう。大丈夫ですよ。あの一人だけ浮いてますから。え？一人だけ浮いてます。ちょっとね。もうしまったな。しかも今日ちゃんとねあのいろいろ。打ち合わせしてないのにあの色のバランスがいいんですよ。ああ、ちょっとこれだけ貸してよ。はい、いいですよ。セーバラつけて返して。ああ、それ貸さない方がいいよ。貸さない方がいいよ。ちょっとジャイアンツマンになってる。いいっすね。おやじセーバラ。おやじ。臭い臭いおじさん。臭い臭い臭い。臭い。男の五大将あげるから。ああ、いいですいいです。先生自己紹介してください。自己紹介。すいません。自己紹介。全然番組が進んでないこと今気がつきました。全く進行してないっていう。そうですね。一応ですね、今日はあの野球特番ではあるんですけれども。一応まあ番組としてはきちんとまた今回もこの格好で講義をやろうじゃないかと。はい、というわけで本日のテーマは権利関係をぶっちぎれ、おい、もつれてなんぼ男と女の愛の賃貸借契約。愛の賃貸借契約、はい、なめくさってます。もつれてなんぼ、もつれてなんぼ、もつれてなんぼです。なんぼ愛の賃貸借。先生楽しそうですね。いや、こういうの好き好き。一応あのここのおじさんたちあの普段真面目に講義やってる人たちが、そうですよ、これでも、ね、ちゃんとやってらっしゃいますから。だからあのこういうキャッチーなテーマ考えられないので、あの番組には出てこないうちのプロデューサーがあの毎回頭ひねって考えてます。そう、愛の賃貸借、愛の賃貸借、何借りちゃうんだよみたいな、何借りて何を返すんだみたいな、ね、ごめんなさい、もつれちゃうでしょ、もつれちゃう、もつれてこじれて、こじれてね、ぐちゃぐちゃになっても、いいね、昼間からねこんなことやって大丈夫なのかって、愛の権利関係、そう、昼ドラみたいなね、愛と憎しみの権利関係が出てきちゃう、多分ね夜中の2時くらいからの録画放送になっちゃうから、あんまりやりすぎちゃうと僕ら。そうだね。なんか1回すげえふざけてやったよ、なんかね。バツイチのなんだか。1回バツイチアドバイス。ちょっと待って。1回ふざけたってね。1回じゃねえか。始まってからずっとふざけっぱなしだ、この番組。もうね、40回ぐらいやってるけど、そうだね、一度たりとも真面目にやったことないんだよ、この番組は。ちょっとは真面目なシーンもありますよ、大丈夫。ゲストが来ると真面目なこと喋ってるんで、ゲストはさ。ゲストはね、俺ら真面目じゃないじゃん。ゲストはさ、ゲストはちゃんと映画のことは、自分のは自分のことを。三橋寅さんみたいにね、えらい気を使わせたりね、竹の番組なんですよね、紙芝居とかやって大丈夫だ、大丈夫、大丈夫。打ち合わせどうするのないからさ。このおじさん嫌いなんだもん。どうすりゃいいんですか、ノリだよとか言って、その勢いでゴーだ、勢いでゴーだ、あとは流れでお願いします。相撲の八百長じゃないんだから。あとで聞いたらすげえ困ってたでしょ。ごめんねごめんねって感じ。こんな感じで本当に出て大丈夫なのかしら。私ってセキピ言われたんだから。そうそう、ずっと匂い嗅いでるんだ。何が。ずっと三橋寅さんの匂い嗅いでたよね、あんた。なんて可愛いんだもん。
可愛かったですけど、中学生の娘の色も親父の言うことじゃないよね。いこれ可愛かったですけど、ちゃったさ、いつもさ男子が辛いけど男の子大子のこっちにこう俺混ぜないで、ま、そうそうまだそこまでとしてない、親父脇油とか親父脇油がボタボタ、はい、やるやる自己紹介自己紹介進んでない、はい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 、どうだどうだ、自己紹介、宅建ダイナマイト総裁、大沢でーす、どこだどこだ、はいはい、ダイナマイトこと第2号石永でーす、はい、山岸智子です、智子ちゃん、ナビゲーター、ナビゲーターマタロー以上の4名でお送りいたします。まだね先生、まだここら辺、すいません、押してる押しっぱなしだな、ね、はい、宅建ダイナマイト合格スクールぶっちぎり大放送、ね、この番組は東京から地北千住から世界に向けて発信するインターネット放送まだまだ、ね、CL クロスウェーブ千住7階スタジオ千住ハウスから今日も元気に生放送でお送りいたします、はい、でも番組へのメッセージもじゃんじゃかいただいておりますけれども、うん、senju@cwave.jp senju@cwave.jp 宅建ダイナマイト係までメールをお送りください、はい、あとフレッシュバイサイバーエージェント、フレッシュでご覧いただいている方、うん、今ともこさんの手前にタブレットございま す、はい、ます、そっちでコメント拾います、今日は、ね、タブレットで確認をしてますのでぜひコメントをお寄せください。であとはもうあの地中深く埋もれてしまった番組公式ツイッターもございますので、そちらにあのハッシュタグぶっちぎり大放送をつけてあのツイートしていただけると嬉しいかなと思います。気が向いたらぜひ、りょうたしかくれないやつ、りょうたさんメール来てるから、あ、メール来てる、りょうたさん今日メールいただいてるんで、多分誰もからからも来ないと思うよ、あ、そうだね、りょうたちょっと送ってよって視聴者に直接問いかける、やらせツイッターお願いします、直接じゃ あ、 あのちょっと押してるんで、あの曲名いきましょう、はい、じゃ本日の1曲目ご紹介します。大桃あやコマンド Z、
いけ、はい、お送りしたのは大桃あやコマンド Z でした。はい、それではあのメールをいただいているのでじゃんじゃか読んでいきましょう。はい、ともこさんお願いします。はい、ご紹介します。いただきましたのはりょうたさんです。はい、はい、最近は野球ネタがなくて遅れてませんでした。今、はい、北海道ではファイターズの移転先で話題が止まりません、ね、今は北広島市か札幌市のどちらになるかまだ決まっていませんが、札幌市が動いてきました。はい、まず札幌市の候補地として北海道大学敷地内と八甲学園の候補地が挙がっています。都市計画法で建てられる建てられないありますよね。はい、札幌市の候補地として挙げられた場所は2つとも第一種住居地域と定められています。第一種住居地域は店舗、事務所、ホテルなど 0.3 ヘクタール以下の建物までなので、もし札幌ドームのような大きな建物を作るとなると北海道大学構内の10ヘクタール、八甲学園13ヘクタール、球団が希望しているのが20ヘクタール、 0.3 ヘクタールまでしか建てられない場所にドームのような大きな建物無理があるのでは。なのでそもそも2つの候補地、札幌市が提案する場所に作るの不可能に近いですよねと。でもし土地の規制緩和が必要だとしても住居系の場所に住みたくて家やマンションを買うときに説明されるぐらい重要なのに、札幌市がドームを建ててほしいから規制緩和するのおかしい話かなと思っています。しかし札幌市側は商業系のエリアに規制緩和して方向を進めていくそうです。こんな簡単に変えることができるなら都市計画の説明は意味がなくなってくるのではと思っています。今日も放送を楽しみにしていますといただきました。ありがとうございます。ノートが書いたの本当に、うん、ちょっと待てすげえなと、うんうん、ね、先生みたいだったね、うん、あらすごいね。こんなメールいただきました。なんか野球と絡めて、ねね、うん、野球と他県絡めていただきました。ほら、ほら、本当だ。でも北海道大学の敷地に移転したら北海道大学日本ハムファイターってすごい名前になっちゃうけど、ね、大丈夫かよ。いいじゃんいいじゃんそれ。ダメなの？いやいいけどさ、言いづらくない？北海道大学日本ハムファイターなんかすごい強そうだけど、権利関係とかで。そうなんだ。すごいね。審判がみんな忖度しそうだけど大丈夫かな。今後ちょっとね、北海道の方はそこら辺の方もね。でも本拠地移転の。札幌ドームってどこにあるの？札幌だろ？札幌っす。でかあれだから要するにほら日本ハム球団のいわゆる持ち物というかじゃないから、うん、あ、じゃああれはあれで残すんのかな。要するにだからほら使用料とかがかかってしまうってことでしょ。あ、そういうことなんだね。そこら辺の問題なんですね。そこで金がかかっちゃうから、ね、要するに負けろやゴラってとこなんだけど、うん、負けるかゴラって感じなわけで、うん、そうだ、うん、だからこれスキー場とかにするんですかね。近隣消費そうだね、うん、まあいいんじゃん。神宮球場使ってるおじさんはのんびんじゃん。あそこ風地区なんだって。北海道のファンの皆さんはね、ちょっと気が気じゃないというか、ちょっとね気になりますよね。今後どうなるのかね、自分たちが、せっかくチームが来たのにっていう、ね、せっかく来てね盛り上がってたところなのに、ちょっと今後どうなるのかはね気になるところですけど、はい、はい、りょうたさんありがとうございました。ありがとうございました。はい、じゃあ続いてのメールをご紹介します。はい、黒沢さんからいただきました。はい、今頃バイクで走り土日は物件撮影している頃です。私は今年4月上旬に宅建師匠を取得して初めて賃貸の物件を使っています。52歳の親父舐めたらあかんぜよ根性で頑張ります。はい、あと今年は満貫流受けて合格したら友人の働いている会社に転職します。通勤電車で勉強していますが居眠りしてはかどりません。皆さん暑い日々が続きますが健康に注意してくださいねといただきました。ありがとうございます。頑張ってるみたいですよ。満貫は満貫やる、満貫やるみたいです。満貫頼ます、うん、今頑張って頑張ります。頼ます、はい、今頑張ってるみたいですよ。やる気がしないみたいな。マンション会社教えてあげてください。あそこにいたマンション管理士、あそこに先輩がね、お客さんまでマンション管理士の方がいらっしゃいます。そうそう、お客さんだったら指差しちゃってすみません、ね、お客さんの指マンション管理士受験講座時代のお客さんどうもどうも、お疲れです。黒沢さんあれです、登録実務講師来てくれたんです。ああ、そう、私の。そうなんですね。で、あのなんかあのベレー帽を逆にかぶってて、すごいあのアーミーみたいな帽子かぶってて、誰かなと思ったの。誰だろう、これ過激派かなとか。黒沢でーすって言われて、やめなさい、やめなさい、どうもどうもっすね、よしなさいって黒沢さん頑張ってください。あ、そう、はい、ごめん、そうそうそう、応援してます。お知らせ、はい、じゃあこのまま引き続きご紹介していきますね。はい、玉の湯の堀田さんからいただきました。ありがとうございます。はい、実はちょっと皆さんにホットなお知らせがございましてメールをしましたと。はい、で3月のぶっちぎり大放送で
さっきオープニング言ってたトラさんがゲストだった時に試食した塩モンブラン、はい、塩モンブラン、はい、あのそこのお店がその綾瀬駅前と亀有駅前にある駿河さんってお店なんですけど、はい、あの食べた時はこんな親父が食べてるから逆に売れ残っちゃうよねなんてこと話してたの覚えてます？言ったね、ね、言ってましたよね、この2人が言ってましたけど全然宣伝になってたんですけど、この間10日ほど前らしいんですけどテレビ朝日系の純散歩で、はい、あの高田純次さんが突撃レポートで、あの綾瀬の駅前の駿河さんに来たらしいんですよ。で、あの放送では塩モンブランが陳列してあるショーケースの前でそのみかん大福っていう最近開発されたフルーツ大福シリーズの一つを食べていたそうなんですね、うんうん、はい、でこれもまた放送されてましたし、コッペパンブームの火付け役の吉田パン、はい、以前こちらでご紹介しましたね、はいはい、吉田パン祭り社長来てくれてね、そうです、おとなしそうな、はい、ね、来ていただいたその吉田パンが、ね、あの5月9日に日本テレビ系の幸せボンビーガールで紹介されて、そうそう、あ違う、ごめんなさい、吉田パンがテレビ東京系列のなんか番組名わかんないんですけど放送されていて、でそのもう一つ長崎バームクーヘンも食べたじゃないですか。でそれは5月9日にやってた幸せボンビーガールで放送されてたんですって。ボンビーなこの3週間の間に、5月に入ってから3週間の間にその我々が食べたおやつが3番組で紹介されるという奇跡が、うちのが先に紹介したんだぜみたいなね。そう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 、そういうこと。あ、俺たち食っただけだけどな。そうそう、食って美味しい美味しいって言ってたやつが5月に入って、プロデューサーとしては食ってただけだね、美味しいとかって言ってさ、先に何にもなってねえだろみたいなね。でも先にやってたやつを後でテレビが、テレビが後から追っかけてきたんだぜみたいな、ね、そう、あ、そういう感じで、要は我々が先取りしていたよっていうことを堀田さんが教えてくださってる、すごいだろう、あんたらすごいんだよみたいな、ね、そうすごいんだよっていうメールをね、うん、堀田さんからいただきました。ありがとうございます。いつもありがとうございます。そうなんかみたいですね、すごいですね、うん、3番組に紹介されてるっていう ね、よくご存知だよね、うん、いつもナウイですよね、うん、ナウイですね、ヤングだし、確かに若いしヤングだしみたいな、ちょっとあの情報に関してはかなり敏感な方なので、はい、またこれからもよろしくお願いします。お願いします。さすが黒幕だけあるから、番組の黒幕でフィクサーと言ってるかな。もう一個メールご紹介したいと思います。じゃあラジオネーム最後にします。皆さんこんにちは。まずはマタロウさん、先週はお疲れ様でした、はい、また一緒に足立区の某店の美味しいチャーハンを食べましょう、はい、話は変わりますが大沢先生、本日は質問がございます、はい、2年半くらい前の放送でおっしゃっていたバツイチアドバイザー検定の企画はその後どうなりましたでしょうか。ぜひこの資格取得したいと思っておりますので、バツイチアドバイザー検定資格制度の早期の実現よろしくお願いいたします、はい、来週からプロ野球の交流戦も始まります。皆さんのご贔屓のチームの順位がどのように変わってくるかが気になるところですね。今月もスーパーストロングマシーンのようなしょっぱいメッセージで本当にすいません。誰からだろう、はい、このね、いただきましたのは木戸治の木戸クラッチこと久保っちさんでした。はい、ダイナマイトの久保っちさんでございました。ありがとうございました。ありがとうございました。木戸クラッチなんて知らねえだろう、もう知ってる人の僕ギリで知ってる、うん、そうだね、私知らない。木戸治って知ってる？木戸治知らない、知らなかったから、あの、ね、石ちゃん先生に名前確認するぐらい知ってる。知ってる、やたらの髪型が崩れない人ですよ。嵐が来ても髪型が崩れない、すごい人です。 UWF 行ってな、まあ一回優勝したら、あの脇固めとかね、かかと固めとかすごい技を使う。新日の時はね、あんまあれだったけど、地味に負け役やってたんだけどさ、で実は強い強いって言われてて、それで UWF ってとこ行ってね、カールウォッチに俺のプロレスの話になる。すいません、誰も関心がない特に女性のお客さんが関心がない。何言ってんだよ、誰が来いって言ってんだ。ハッピーバースイッチアドバイザー、はい、やんないからね。やんないと逃げないですね。そうそう、ちょっとこちらも今水面下で動いておりますので、そう、ね、近々ご案内ができるかな。中学のボランティア登録団体になっちゃったからよ。うん、ね、ね、あれ、ね、またブログで発表しないと。はいはい。千代田区も大丈夫なのかもうね、愛と愛と肉体のリカリサイクル活動とか言っちゃってさ何のリサイクル、いやいいんですみたいな、何か強引に押し切ってたら千代田区のボランティアなんてやられちゃって、何やんですかって言ったら、出会い系ですこれ、ね、まあ熱いちの出会い系です。ぜひあの今後の展開をお待ちください。少子化対策といろいろ、来月もしかしたら3人になってるかもね大変一人ちょっぴかれてなくなってるわけないけど、最高コンサートで適当なこと言っちゃったら採用されちゃった
いいんだ。愛のリサイクル活動。愛のリサイクル活動。愛と肉体だからな。はい、肉体肉体。はい、まあ、そっちが大事。はい、さっき来ますよ。はいはい。お子さんメール全部。はいはいはい。お声をまさせていただきます。はい。ラジオネーム北千住リー。いいかな読んで。どうぞ。はい、現代ダイナマイトの皆さん、こんにちは。こんにちは。いつも楽しい放送ありがとうございます。まさて、早速ですが、本日の放送、一人を除いて皆さん野球の日本語姿ですね。ここすいません、ちょっと僕が忖度しました。今、まさかのなんちゃって野球ラジオ特集ですかということで。で、そこで、ともこさんに、私が提案するジャイアンツファンであることを実感できる簡単なストレッチ体操というものを紹介させていただきたいと思いますので、お付き合いください。はい、僕が読みますので、でもしよろしければおじさん2人とあと会場の皆様もぜひご一緒にやっていただければと思います。男のご大将の皆さん、はい、皆さん座ったままで結構です。まず両手を上に上げて大きく伸びをしましょう。よいしょ。背筋が伸びるように肩甲骨周りの筋肉をほぐすようなイメージでお願いします。で、両手で同時にグーチョキパーと大きくダイナミックに3回やってみてください。グーチョキパーグーチョキパー。はい、どうでしょう、なんか右肩上がってないおじさんが来てますけど、なんか血行が良くなるような感じが皆さんしてきたでしょうか。で、口を毎一文字に閉じていただいて、僕閉じちゃうと喋れないんで閉じませんけど、で軽くほっぺに空気を送り込んで膨らますような感じ、ちょっとリラックスしてみてください。で、それでは両手をグーの状態にしてゆっくり胸の位置まで下ろしてみましょう。ちょうどボクシングのファイティングポーズのような感じです。で、そのままの状態で手の甲を天に向けて30センチほど前に突き出してみてください。ナイスバッティング。途中で気づいちゃった。ね、原前監督のグータッチ体操でございます。それがやりたかったの。そう、途中で気づいちゃった。センジュリンさん、そうだから、ね、口を膨らましてって喋ら口封じたんですよ。でも多分口膨らますのはどっちかっていうと神奈月さんの真似する原監督の。そう、それもあるけど単なる口封じ。途中で絶対気づく人間が出てくると思ったから、若いわ。それがやりたかった。そう、リーさんと僕とで作戦を練りに練ったんです。もうジュリーったセンチュリーリーさん OK。 というわけでメール終了でございます。ありがとうございました。ありがとうございました。でですね、またスタジオの観覧席とディレクターの井上さんの席と我々3人のところにですね、美味しそうなおかきがございまして、こちらが、先ほどちょっとともこさんがメールを読んだですね、玉の湯の堀田さんからまた差し入れをいただいておりまして、綾瀬にある銭湯のご主人なんですけれども、こちらが北海道開拓おかき、えさしホタテ味、ホタテ味のおかきでございます。こちらなんて北海道で、ちょっとさっき日本ハムのファイターズの話も出ましたけれども、これは皆さんどうぞどうぞお召し上がりになってください。ホタテの紐も入ってるんです。どうぞどうぞ。あ、本当に入ってるんですね、ホタテの紐。俺も紐ですけどね。知ってる。知ってるよ。あ、おいしい。うまい、うまい。そうそう、これがですね、だからちょっと先日僕がちょっと堀田さんとお会いして、今日ちょっと差し入れにこれ持ってってスタジオで皆さんで食べてくださいということでいただいたので、ほんのりとしたその風味がいいですね。ですね。そんな風味濃すぎず程よい感じの。うまいね、縦の感じがそう。うまい。炭酸のシュワシュワしたやつ飲みたい。美がつく。そう、美がつく。漢字にすると麦ってつくやつが飲みたい。美ね。美です。美で始まってるで終わるやつですね。美。気に入りたく。麦な酒が、ね。麦な酒が飲みたくなります、ね。ルービー的なやつですね。ルービー。ルービー。ルービーは放送が終わってから好きなだけ飲んでください。はい。12も終わったしな。うるさいね。で、あとですね、ちょっと一つ告知というか宣伝がありまして、ちょっと、はいはいはい、肩痛いおじさん持ってくれる方、はい、私じゃあこっち行きましょうか。あ、はいはいはい、あ、ありがとうございます。ですね、もともとだからこの番組でこの野球コスプレをするきっかけができたのも、当時この番組今土曜日に放送してますけれども、以前月曜日の夜に放送してまして、そちらの後番組が当時野球ラジオさんっていう、今ベースボールモールっていう名前になってるんですけども、そちらの、パーソナリティを務めておられている淡村聡さんという方が監修されました、この今ともこさんがカメラで映してくれているこの分かりやすい野球のルールという本がございまして、こちらをちょっと一冊ご紹介したいなと。もともとこの淡村さんという方が、いわゆるプロ野球、日本の独立リーグ
そちらでまあ審判を、まあ、四国とかそちらであの審判もやられてたご実績があられて、その方がもうちゃんとその、まあ、いわゆる審判の方の目線で、まあ、我々その野球見てえーっつってるようなバカどもでも分かりやすく理解できるようなもうあのオールカラーでもうなんか絵本みたいにでっかい文字でいろいろ解説してくださってた、おじいさんでも読めるという、そうそう、あ、本当にあのでしかも文庫本サイズで持ち運びもしやすいんで、うん、もうまさにご自宅でも野球場でもあのすごいこうやってそうそうだから絵も交えて、でご自身もだから実際にその審判役としてあの、うん、本の中でご出演もされてて、イラストもあり写真もありで、こら、ほら、そうで、あとはちゃんと出すか、JR 東日本の野球部だったと思うんですけど、そちらの方もあのもう全面協力という形でやっておられて、うん、あのね、意外と野球見ててなんとなくしか知らないルールっていうのもね、結構これ見るとあこういうことだったんだなっていうのがね、そうだからほら、うん、分かったりしますよね。去年もインフィールドフライとかコリジョンルールとかあったじゃないですか。そうそうそう、うん、でそれこそだから去年はあのここの C ウェーブの番組の中でも青村さんがもうご自身がアクション解説で、だその時のだから YouTube に動画も残ってますんで、ぜひもう検索していただければなと。であのベースボールモールさん、ベースボールモールエクストラさんは、毎月第1月曜日の夜、7時半8時半あ8時半9時半とで、ベースボールモールエクストラの方が10時からなっておりますので、ぜひぜひご覧いただければと思います、はい。ぜひね、あの野球ちょっと知りたいなっていう方はこちらの本をお手に取っていただいてもいいんじゃないかなって思います。子供に買ってやろうかな、うん、そうそう、ね、これね、いいですよ。大きい本屋さんだったら、うん、普通に多分あのスポーツ関連のコーナーに置いてあると思うし、うん、まあお取り寄せだったりもできるなと思います、うん、なるび堂出版って書いてあったかな、なるみ堂、あ、整備堂って、整備堂出版から出ています。飯田橋のね、出版社、あのあります、以上、はい、以上です、はい、はい、っていうところです。そしたらちょっと音曲の前に1個あの、うん、番組からのご報告がございます。あ、はい、はい、まあこの C ウェーブ、まあ、北千住 C ウェーブ、うん、まあ、クロスウェーブ千住が開局して、うん、今度の6月で丸4年、うん、でこのぶっちぎり大放送が、2014年の1月からですので、今度の6月で丸3年半なりますけれども、うん、その次回、6月24日土曜日の放送をもちまして、ぶっちぎり大放送、この北千住 C ウェーブでの歴史に一旦ピリオドを打ちたいと思います。はい。で、まあね、3年半もいたら、うん、長くいすぎたよね、僕たちこの町にっていうことで。え、来月やんだっけ？来月やりますか？来月やりますよ。あ、来月や。今日の来月じゃない。終わりつったじゃねえかよ、今。今日で終わりかと思ってた。まだまだ。あと1回。あと1回。あ、ごめんごめん、間違えた。やります、やります。だからさっき俺、変なこと言ったのかな。うん。なっていいか。ちょっと終わってから、番組終わってからお願いします。番組終わってからなくていいか。あと一回。あるんだ。あと一回あります。あと一回踏ん張りましょう。どうも話がだから、来月だからその6月24日の放送がまあぶっちぎり閉店セール。宅建 C ウェーブやめるんだってよということで、はい、特別番組で送り出しますので。多分やること一緒ですけどね。多分ね、あんま変わんないですね。あんま変わんないと思います。はい、このおじさんがあの逮捕されていなくなってるから、ほらやめなさい、公然わいせつ罪とかやめなさい、強制なんとか罪とか、そうそうそう、やめてください、条例違反とかついにやってもうたついにやってもうた大沢先生未成年者にみたいな覚えてて、ここの枠どうしようってついに学生にみたいな修行宅建講師辞めるんだよとかもしれないから酒飲ましだったとかついにやってます、はい、それではあの2曲目に、2曲目、はい、そう、2曲目、まあ、詳細はまた次回お伝えします。はい、それでは2曲目お願いします。はい、で2曲目ご紹介します。七井大輔、寝言。つま先がキュンとなって胸が苦しくなる、引き返すことなんて考えなくていい、帰る場所があるだろうさざ波のそばに、
お送りしたのは七井大輔寝言でした。はい、また守備位置の交代のお知らせです。はい、レフトの山岸智子がセンターに、はい、センターの大沢茂雄がレフトにそれぞれの守備位置変更しております。はい、角位置いきました。角位置、はい、サボる気、サボる気満々でございます。せんべいでも効果みたいなありますからね。はい、それではメインのコーナー参りましょう。はい、目指せ歌って踊れる宅建取引士、権利関係をぶっちぎれ、せーの、もつれてなんぼ、男と女の愛の賃貸借契約。時間をしてますけど知ったことかと行きましょう。ちょちょね、おせおせでしたけど、五十肩のおじさんお願いします。五十肩ミスター五十肩、うさぎ痛いんですけどね。さて、この借地借家法ですよね。はい、これは宅建の問題から見てると2問しか出ないと。そこを特集するんだ。はい、一応ここから入んないといけない。一応宅建の番組なんでですね。宅建の番組ここからね。14問中ですね、借地借家法は借地で1問、それから借家で1問というところでございます。はい、他は民法が10問で、区分所有法がまあ1問で、うん、不動産東京で1問と、うん、今日は先ほど来た時に大沢先生と昔東京2問あったよねとかね、あ、そうね、話してたんですけどね、うん、最近1問です、うん、今日はこの中の特に今借家を、やっていきたいと、思います。はいはい、この借家なんですけども、この宅建試験における借家の 特徴、はいはい、これまず一番最初にですね、もともと滑舌が悪いくせにね、はい、やってますからね。はい、これ宅建試験では借家を借りることをね、建物の賃貸借なんていうふうに言います。建物の賃貸借、はい、部屋借りるって言わないんですよ。うん、部屋借りるって言えよとか思うんですけど、うん、建物の賃貸借って言い方しますね。建物の賃貸借、建物の賃貸借で A6 付けになってしまいましたからね。殴っていいか。で、家主さん、大家さんのことを賃貸人、借りる人を賃借人、賃借人、いうふうに言います。で、この借地借家法、これは借地も借家もそうなんですけど、うん、借り主保護ですね、はい、目的としてます。借り主保護法ということなんで、迷ったら借り主が保護されるというふうに、まあ、考えていくと、はい、まあ、合ってることが多いぞと、まあ、ところね、問題を解くという意味ではね、はい、もう借り主がもう徹底的に保護されるというね、はい、法律でございます、はい、そういう概念でいこうということでございました。はい、多いね、これ賃借人、賃借人ですね、貸し屋、借家の出題問題なんですけど、はい、これは定期借家契約っていうのとですね、うん、また貸しが圧倒的に多いですね。はい、そうだね、こればっかり出てまして、はい、定期借家というのは定期建物の賃貸借契約と、はい、あとはまあこのまた転貸借というね、はい、また貸ししちゃうというね、はい、男に貸してるはずなのにピンポンと押せば女性が出てきたとかね、逆のもありますよね。女性に貸したはずなのに滞納するんでピンポンって訪問してたらなんかヤクザが出てきたとかね、怖、はい、みたいなね、ヤクザが出てくるはずが外国人が出てきた、どういうことみたいなね、ブーマーとか出てきたら怖いですよね。なあ、でかいしな。タイガージェットシーンとかね、あーとかね、シークとか出ちゃうと皮膚かれちゃったりして、ね、ブッチャープロレスの話です。はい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 、まあ、これサクサク、この借家契約の種類、はい、普通借家契約がありますね、はいはい、それから定期借家、これが試験にいっぱい出てくるというね、うんうん、ものです。契約の更新がないというね、ものでした。あと一時使用、ね、一時使用も昔かつてよく出てきましたけどもね、うん、最近はもうなんか定期借家に食われて出てこなくなっちゃいました。食われちゃった。はい、あと借地借家法じゃないんですけど、使用貸借というただで借りるって、ただこの怖いものはあらへん出てきない、ね、昔私の知り合いのお金持ちの人は銀座で、仲良く女性となるとみんな自分のマンションに貸してあげるんですね。はい、で別れるとお前それ出してこいって言われてですね、はい、追い出しに追い出し係、追い出し係に行ってたんですけど、使用貸借なの、使用貸借だから出てけって言ってお別れになると出てきなさいっていうね、期間の定めがない使用貸借ってなんか一番めんどくせえやつ、めんどくせえやつだよね。はい、でもう女性のももう、もうさ、なんかそういうもんでちゃんと出てくるんですね、すぐ分かったわよとか言ってね、すぐ出てっちゃうというとこでしたけどもね、そういう時にもやっぱり結構怖いお兄さんたちがいっぱいこう、これ誰じゃこれは、鍵を預かりに来ました。結局不動産屋ってそんなのばっかりじゃん。やだ、鍵をね、カタギがいない、カタギが、はいはい、鍵が鍵取りに行きました。あそこでもいるから、あそこでもいるから。
で実際の仕事でございますと、はい、これは宅建の仕事の後、今日は定期借家の、ね、問題が多いんですけど、うん、仕事では定期借家が1、普通借家が9ぐらいで、普通借家契約の方が圧倒的に多いんです、うん、少ないんですね、うん、はい、それから今日やりませんけど、借地に関しても定期借地とか見ないんです、取引ほとんどないと、うん、で借地取引なんかでも今平成2年で4年でしたっけ2年でしたっけね、あのね、4年じゃないかな、4年ですかね、4年が変わって4年より前のは旧法なんだよね、はい、そうですよね、はい、で旧法はまあまあ現在でも残ってけど圧倒的に取引はあるけど、でもさ、はい、出ないな試験な、旧法は旧法試験出ないんですよ、うん、はい、でも仕事では旧法しか巡り合わないというね、うん、はい、これも本当浅草でやった時にこうあったでしょ、出てきたのがやっぱ怖いお兄さんたちが、そう、なんかさそんなんばっかりやんけ、そういうイメージばっかりですね、なんかね、新しい借地借家法になってから、はい、借地契約ってないんじゃないかって説もんだよね、ないかもしれない、平成4年から新しく借地やるってケースはねえんじゃねえかっ て、はい、法律は変わっても、ね、その前、平成4年より前にあのそうそう、やる締結されてる契約ってそのまま更新して生きてるんですよ、だから契約者が変わってもそのまま生き続けてるんで、うん、もしかしたらないかもしれない、ね、そうね、だから厳密に言うとだから2つの法律が併存してるのよ、で昔の方はもう多いんだけど、うん、試験では全然出てきてないから、うん、今の宅建士って昔の法律は知らない、はい、それでね、うん、昔の法律の話されると、うん、え、どういうこと、何それ、どういうことってなっちゃうんですね、うん、分かんない分かんない、分かりません、やってませんってなっちゃうわけですね、おーみたいなこと言って、意味分かんない、はいはいはい、次、はいはい、あともう一個出る天体借、はいはい、これサブリースという名前で今言うんだね、ファブリーズじゃないですか、問題出てますねファブリーズじゃないです、ファブリーズは私がよく娘にこうかけられる一日一本イシちゃんが使ってるやつですね、最近かけられもしなくなっちゃいましたからねこの数年ね、もう、もう素通りされますからね、あ、そう、ファブリーズ石坂って呼ばれてます、サブリースです、ファブリーズですよ、4年ぐらいもう口聞いてくれない5年でしょ、サバ読まないで4年ぐらい口で、はいはい、でサブリース、まあ中まあ、一括借り上げ、大家さんから一括借り上げをして、うんうん、でまあ借り主さん、まああのよくありますよね、でサブ、ね、またサブが出てきました、サブと言ってもあれじゃないってあれじゃないですよ、そんなの知らないよ、そもそも知ってるサブ、あ、知らない方がいいですよ、そう、あの知らないよ、ね、12丁目サブとかでググっちゃダメですよ、そうサブ月刊サブっていうね、そうよね、小説集、小説集、やかましいわ、私も知りませんサブって言ってもはい、はい、詰め、はい、いいですか、はいはい、じゃあサブサブ来たサブサブサブ、でまああのつまりですね、はい、宅建許してくれという、はい、とこでしたね、あの許してくれ国家試験、でも国家試験借地借家はとても大事なのに2問しか出ないと、はい、しかも借家なんてもうとても揉めてるのに1問しか出ない、うんうん、はい、しかもあの出るところはなんか実務とは関係ないところばっかなんで、あら、みんななんか野に放たれると急にですね、って知らねえよこんなのっていうなんでヤクザばっか出てくんのとかねそれはそういう業界だからそういうことになると、あとなんか大家さんからはなんか苦情ばっかり来るしね、で賃借人さんはなんか滞納ばっかりするしね大変でございます、はい、ですので、まあ、賃貸の客付けやってる人、これバカにしてるわけじゃないんですけど、根性があれば生きてきますけどね、そうでない人たちはやっぱり知っとかないと、まあ、まずいということでございますね、はい、これ宣伝になりますけどもね、もうちょっと賃貸管理をやってる老若男女、はい、大沢先生の場合 老の女はね、いらないとか言ってますけどもね、私の場合全部ウェルカム、ね、全部ウェルカム、全部ウェルカム、宇宙人でも OK、はい、200両だ、200両だ、借家を抑えて石坂の賃貸不動産経営管理士ですね、ちょっと略してますけどね、はい、来ようと9月から東京水道橋で開校予定、ね、あ、やんだ、予定は未定です、予定は一応立ってはいるんですけどね、はい、ご開催、はい、ちゃかり宣伝に、はいはい、告知になってます、あれ11月ここカットしてもらっていいかな生放送だけど試験11月だよ、ね、試験11月ですね、はい、というわけでですね、これ、はい、いや起きてですね、起きて、はいはい、普通借家契約の起きてという、これは世の中で一番あの流通している契約ですね、10ってあるけど、はい、本当に10個もあるの、10個一応、うん、まあ適当赤いとこしか読んできませんのでね、はい、はい、借家契約は1年以上しないとダメ、はい、うん、1年未満の、ね、契約だったらですね、それは1年、期限の定めのないずっと住んでてっていうね、そういうことに、まあ、法律がしちゃうからそこのところよろしくっていうね、いうね、もう A ちゃんみたいに言うわけですよ、はい、言おうと思ってたんだ、言いたかった言いたかった、よろしくってね、滑舌悪いくせに言いたかったんだ、言いたかった、言いたかった、
一応これで6時間喋るんですよ、この滑舌の悪さで ね, ね大変6時間の2日間だもんね、ベロが最後は回らなくなってきましたお疲れ様です。大変ですよ、ね、お疲れ様です。滑舌の悪い中6時間、悪い中で6時間みんな疲れると思う、うん、まあいいや、うん、というわけで、あとは借り主が更新したいって言ったら大家さんが嫌でも絶対更新してねっていう法律なんです。はい、そこのところよろしくというね本当にこの借り主さんに優しいですね、優しい法律なんですね、うん、これはあの戦争中にですね、まあ、法律が変わりまして、はいはい、あの太平洋戦争の時ですか、はい、それまでは普通にあの今まで定期借家みたいに契約期間が満了したら出てってねっていうような契約だったんですけど、太平洋戦争の時って普通は軍隊対軍隊っていう戦いなんですが、日本はご存知のようにあの最後は私とか大沢先生みたいな普通のおじさんも戦争に行ったわけですよね、はい、実際行ったんですもんね、はい、お二人はね玉砕してきた、うん、そうで、そうするとあのやっぱり、まあ、家には奥さんとお子さんがいるわけです、はい、で奥さんとお子さんがお父さんがいなくなってですね、はい、出てってくれって言われても困るんで、困ります、ね、国が決めちゃったんですよ、こんな風に、うん、はい、戦時立法だね、政党自由制度ったらね、はい、そうなんですね、言われてるね、さすが実際生きてただけありますね、その時代のね、お二人とも本当に大変ですもんね、はい、竹やりでね飛行機落としたりとか、そうね、ってね紅色来たとかね、言ってましたけども、はい、更新できない政党自由、はい、これがあるんだったら6ヶ月よりも前にですね、借り主さんに政党自由があるから出てってって言えば更新拒絶できるんだけど、ここすごいですね、この法律には政党自由の具体的例書かれてないんです、何も、はい、強行罪みたいですね、すごいんですよこれが、政党自由の具体的事例何も書かれてないんで、裁判やってみないと分かんないんです、はい、唯一認められてるのが耐震力が不足しているっていう、あ、はい、アネハネ派大王的なやつですねあれは具体的に出さないです、すごい耐震力が不足してる、アネハネ派大王、実はこれはですね阪神淡路大震災の時の、うん、まあ、この圧死されちゃった方、うん、事例があって、それからまあ出てるんですけどもね、うんうん、はい、裁判しないと分かんない、この政党自由やってみないと分からないんですね、はい、いかにも借りる人がまあ便利になってるかというね、うんうん、ことでございます、はいはい、ですんで、本当に厳しいので、この法律の決まりでは必ず更新されちゃうと、うん、合意更新というのはもう一回契約書を巻いて更新しますよね、普通は、うん、忘れちゃった、そうすると契約終わんないです、そのまま合意更新されて、そのまま進めちゃう、はい、詰めちゃうんです。あ、やったラッキー、何も送ってこねえよとかね、いうことになりますよね。でその場合には契約期間の定めがなくなるっていうこと以外は全部前の契約と同じ、はい、元の契約と同じ、家賃が10万円だったら家賃が10万円のまんま、25日に払えてたら25日のまんま、ただし契約の期間がなくなるだけなんですね、そういうのを法定更新と、いうことになっちゃうよと、いうことでございますね、はい、あとこれがすごい、家賃の値下げ請求、値下げ請求、はい、これは借り主はしちゃいけないっていう条項が契約書にあっても、うんうん、この法律はそれ無効だから、そこのところよろしくっていう、はい、大家さん厳しいんですよこれ、大家さん来るじゃん、法的に、はい、これは本当にあの契約書に書いてあってもね、あの 言えるというね、もうなんかするとかいう感じで言ってますね今ね、絶対しちゃうかな、ね、する方向で、あの普通借家だったら、ね、言えますと、減額請求できるよというね、下げろっていうのいそうだよ、いそうだよ、あの女子図更新の時に言えちゃうというね、ああ言うな、はい、ああ完全に言うな、はいはいはい、あとは相続され、賃借権は相続もされますね、はい、はい、あと、これがまたすごいんです、はい、原則的には貸主の許可がなく部屋のまた貸しは禁止でございますが、はい、そのまた貸しにですね、背信的な悪意、まあ、イコール人としてダメなこと、はい、人としてダメな人がいますけど、これがないんだったら貸主はまた貸しを原因に契約の解除とかですねできないからよろしくねっていう、そういうのがあります、勝手にまた貸しされても、だから私行ってあの女性が住んでるはずなのに、ピンポンって入れ墨したお兄さんが出てきてどなたって言われて、それ配信的だろ配信的だよねこれそれはそうですね、それダメじゃん、配信的になっちゃいますね、ねえ、いや誰かなと、兄ですとか言われたらね、ああそうですね、あ、お兄さん強そうですね、ちょっと背中がカラフルなお兄さんなんですね、はい、みたいな、ルンタって呼んでいいとかね、やめなさいよ、はい、あとはあのこの8番、貸主は物件も修繕もしなければいけない義務を負います、まあ当たり前ですよね、うん、はい、エアコン壊れちゃったんですけどっていうね、言うと直してくれますよね、うん、はい、あと緊急時、はい、大家さんが例えばハワイに行ってて連絡つかないというような場合には自分で直せます、借り主さんは、これ必要費って言いまして、これすぐにです、大家さんがハワイから帰ってきたらですね、すぐに返してって言うと返ってくるというね、
返しなさいよっていうね、そういう決まりがございます。自腹じゃないんだ、はい、もう自腹で、これ使用貸借の場合は自腹になるんですけど、はい、賃貸借の場合はこれ全部大家さんが直すという。でも大家さんに連絡つかないときは賃借人さんが自分で直して OK、はい、後で請求できる、後で請求できると、うんうんうん、でこれ返してくれなかったら物件明け渡さなくてもいいよとかね、そういう決まりまでありますね。もちろんその期間の賃借料は払いますけどもね、うん、どういうちょっと怖いね規定ですね、はい、もうそろそろ終わりですからね、時間もありますからね、はい、あとこれですね、はい、10番いけますか、はいはい、9番飛ばします、はい、9番はまあ修繕義務があって修繕を拒否してですね、物件がボロくなったら貸主は賃貸借契約解除できるよという、これはあの貸主さんサイドの、ね、はい、規定でございますが、はい、これ借主が 2,3 ヶ月ぐらい家賃滞納したぐらいだと、うん、更新を拒絶する時の正当事由にはならないというですね、2,3 ヶ月ぐらい滞納しちゃおうぜっていう、レッツ滞納ってなっちゃう、はい、やめてください、はい、これを裁判してみて裁判官があの正当事由になるっていう言わない限りならないんですよ。じゃあよくあるなんかあの勝手に鍵付け替えておいて、ま、付け替えちゃいました系はじゃあダメってことを、あれダメなんですね。だからあの鍵付け替える、鍵にカバーつける、全部やりましたけどね私もね。やったんや。あれ全部ダメなんですよ。はい、あと脅迫文書いてもダメなんですね。はい、よくある。脅迫文。入り口とか入り口に貼ってますよね、いろいろ。催告じゃなくて脅迫文。脅迫文。最国の方が先だと思うけどね、いきなり脅迫いっちゃうんだ、脅迫やるのダメだった、脅迫ダメですね、もうね、全部やった、もう全部やりました、ね、脅迫といってもあの、まあ、大した脅迫じゃないんですけど鍵変えますよとか、うん、はい、脅迫した、脅迫したんですね、はい、結構弱気だからこの、はい、見た目ジャイアンだけど中身伸びたくんだから、もう鍵変えちゃうからよろしくねって、よろしくねじゃねえな、何がよろしいんだよ。ということで今のやった掟の練習問題ですね、はい、こちらでやっていきます。でこれはあの宅建の神様にね、はい、神様が判断していただこうと、あのすっかりもうサボりモードが、あんただよ神様、神様、今なんかこれが、ね、これが、はい、畳まないなと思って、はい、神様からすっかり飲み行く準備をしてるような感じで、ほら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 出番があるのか、これはあの合格しようぜ宅建士過去問13年問題集、これさあの、はい、この宅建受験業界のうんこ感じ取れるというのがこちらの問題集そう実際発売中でございます、過去問13のですね、問題集62ページ、出ております、はい、はい、これは A 所有の高建物について言い嫌ない言い回しですけどもね、はい、期間3年賃料月額10万円の賃貸借契約を借主 B と締結した、はい、A が B に対し賃貸借契約の期間満了の6ヶ月前までに更新をしない旨の通知をしなかったときは A と B は期間3年賃料が月額10万円の条件で賃貸借契約を更新したものとみなされるとありますが、神様これは丸でしょうか×でしょうか、どこでやどこでやあどこでも結構ですよ、×上から水がジャーッと温度がかかってくるんですけどもね、同金属じゃないんでねさあこれどこが罰でしょう、はい、これはですねここですね、期間3年じゃなくてここ定めがないものになっちゃうんですね、はい、これ以外は全部同じなんですけど定めがなく月額賃料10万円ということで更新したものとみなされるっていうね、そうこのみなすっていうところがまた法律用語っぽくてね、あれなんですけどもね、はい、これ引っかかりそうだよね、引っかかりますね、ちゃんとしっかり読まないといけないですね、よく作るよねこういう問題作る人たちって本当に、はい、ね、ただただ読んでるよね、殺意を殺意はい、では続きましてこの普通起きて6の練習問題でございます、はい、これはですね、はい、13には出てない問題です、あこちらに 私が勝手に作った問題でございます、ね、うんこ漢字ドリルには出てない問題です、はい、はいはい、エロカーネ大沢というマンションがありますね住みたくねちょっと県名ちょっと意外ち、はい、301号室の賃貸についてですね、はいはいはい、期間3年賃料10万円ですね、これをまあ賃借人アンソニーと締結します、誰だよ、はい、アンソニー、はい、アンソニー、はい、でアンソニーはキャンディーと夫婦同然として暮らしてました、はいはい、ところで、でも実はイライザという性格の度悪い本妻がいましたね、はいはい、どこから持ってきたこれ、席も抜くことなく五十嵐由美子先生のね、はい、あれからですね、はい、でまあアンソニーは馬から落ちてですね突然死んじゃったんですよ、馬から落ちて落馬したんだ、はい、で お兄さんにステアとアーチっているんですけどもね、みんなハンサムなんですけどもね、はい、で、アンソニーとキャンディーの愛の巣である301号室の賃借権は愛の深いキャンディーが引き継ぐことになるのかどうかということですね、なお子供はいなかったという前提で、はい、神様これはちょっとキャンディーはちゃんと聞いてなかったおい読んで、はい、賃借権仕事しろ、賃借人がアンソニー、はい、でキャンディーと夫婦、あ、はあ、内縁関係なんです、あ
悩み関係ね、なんだけれども、はい、で席は抜いてない、席抜いてないじゃん、これ相続しちゃうじゃんね、ちょっと、はい、相続しちゃうんですね。だからせっかくのアイノスなんですけど、イライザ帰ってきて、出てきなさいよとかね、キャンディーあんた今日出てきなさいって、ねね、だからこれ本妻が死んでないんだよな本妻がなんか火曜サスペンス的な方向に戻ドロドロする、このなんか毒キノコを飲んで食ってすでに死んでいましたドロドロするそれでこのアンソニーがうまかろっかったと、うちの番組のシチュエーションが生き生きする流れに持っていかない、そこ本妻がいけねえんだこれ、生きてっからさ、あえこの場合はどうなるんですかね。あだからこれはね、本妻が死ねばいいとかそういう答えなし、要は愛人キャンディーとアンソニーが暮らしてたんだけど、うん、で死ぬのよアンソニーがね、でアンソニーに相続人がいなければ賃借権は愛人がもらえるんだよ、で引き継ぎ住んでいいと、うん、ところがですね、本妻がいるっつうんだね、これめんどくせえのもらえない、めんどくせえとか言わない、本妻がいるからちょっとややこしい、うん、だ先に毒殺しとけよかったじゃんやっぱそっちなんだ、で本妻毒殺しとくと愛人がもらえるって、うん、こういうことですね。じゃあ答えとしては本妻を殺せばいいと、そういうことそんなもんあの死刑にかけるか、そう丸罰で丸罰で、これなんか引き継ぐか、引き継がないね、引き継がない、ね、そう、バツバツ、バツ、はい、うん、あ、我々忘れました、はい、危機として説明、本妻がいなくなればいいっていう、まさかの第3の答えが出てくるっていう、だからもう愛の深さよりも席なんですよね、これは ね、 ね、はい、そこら辺はね、だからもう愛が冷めたら席を抜けというね、そうですね、そういうことです、いいこと言うね、はい、愛が冷めたらさ、あ、バツイチクラブそれやっ発見の番組ですよ、今日はすいません、はい、ぶったまげた、番組変わっちゃう、変わっちゃう、変わっちゃうから、はいはいはい、でもまあこの今度は賃貸借も定期もあるんですけど、時間がなくなってきたんでバババッといきますね、ババッと、これはあのちゃんと期間が終わるとですね、契約も終わりますけど、ちゃんと書面で契約しろ、はい、そういう決まりがあります、事前書説明書面ですね、これ借地借家法に定めるもの、それ契約書は民法のもの、重要事項説明書は宅建業法と、全部ですね違う書面でやんなさいって決まってるんですよ、紙の無駄遣いになりますけどね、はいはい、全部チェーパーレスとか言ってますけどね、紙の無駄遣いと全部同じ紙でやんない、違う紙じゃないとダメなんです、紙の無駄遣いと覚えておくのやったらいいやつ、はい、でこれに東京ルールがあったら、東京ルールまた条例だからまた違う書面なんですよ、あ、これ同じ書面でやって結局それがあの定期借家契約が無効になっちゃったって判例もあるぐらいなんで、あ、そうなんだ、紙無駄遣いしてくださいというね、定期借家は無駄遣い、紙の無駄遣いね、はい、エコじゃなくていいんだよ、はい、で、それからですね、この新、おきてですね、おきて、はい、これすごい大事なんですけど、先ほどあの普通借家の場合はですね、この賃料の減額請求が、はい、まあ、ね、できないっていうのが、まあまあ、あったんですけど、できるんですね、普通借家の場合は減額請求ができないって書いてあっても法律の規定でできるようになってたんですけど、定期借家の場合は契約期間中は賃料の増減請求ができないって書いたら本当にできなくなっちゃうんです、はい、定期借家の場合できないんですよ、定期借家になってます、あ、これからですね、定期借家って言われたらいやーって言わないといけないですね、そしたらね、はい、じゃけんね、まあ、定期借家だから家賃と期間は決め打ちってことなんだよね、はい、そうなんですね、途中で定期でさ家賃上げやすいめんどくせえから、うんうん、まあそんなことだね、はい、これでしたよね、過去問にね、いやいや、だから過去問の方が、あ、そうだ、だから、ね、趣旨分かってないよね、過去問集やってんだって今、ごめんごめん、過去問でしたよねってさらに俺の作ったやつでしょ、いや、というわけで定期借家契約では、はい、できるけどできないところで、じゃあ最後のリバですね、はい、じゃじゃん、またエロカーネ大沢が出てきました、出たエロカーネ、エロカーネ、どうしたエロカーネ、エロカーネ大沢がですね、今里町マタロウさんが住んでます、マタロウ定期借家契約202号室、ともこさんが普通に借家契約で住んでました。ああ、ちゃんと喋ってください。で、ともこさんがですね、減額請求をしました。はい、マタロウさんもしました。うん、ところが、ですね、ともこさんは27日に、マタロウさんが28日に減額請求をしたところ、ともこさんは6月分家賃から5000円負けてやるよと言われました。ところが、マタロウさんは、門前払いされましたと、はい。この理由は単にマタロウさんが嫌われてるからでしょう。というね、嫌われてるからでしょ。これ、そういうことだ。こういうんだったらよね、さっきですよね。やっぱりまあトモコさんのがね可愛いからとかそういうことあるかもしれませんが、先生とか神さん、これ理由、あ、これあの定期借家はね減額請求できないっていう、マタロウさんは、はい、あ、これをこういうのでやるか今度なね、はい、スタート宅建とかね、そうですね、最後にこの宅建でまたありますから、はいはい、あ、宅建、はいはいはい、まあこういうのがある、まあ、宅建のホームページ、いつやの、9月の12日13日
でそれから10月が3本ぐらいですね。で最後11月ぐらいでございます。これ全部東京水道橋で、行います。ちょっと汚い会場なんですけどね、はい、小汚い会場でお待ちしております。はい、でお申し込みは卓球の、ホームページ、こちらで、ま、1069@卓球.com もしくはファックスこちらの方にですね、はい、ご記入の上お送りください。はい、講師は漏れなくこの滑舌の悪い私でございます。2日間なんだ、はい、2日間で5シリーズなんだ、うん、ああはいはい、わかりました。ぜひ皆さん申し込んでください。よかったら来てください。はい、はい、ありがとうございました。はい、宅建ダイナマイト合格スクール巻き巻きなんだ。この番組は、クロスウェーブ C ウェーブクロスウェーブ千住スタジオ7階千住ハウスから生放送でお送りいたしました。この後17時から大江戸800野鳥和装備情報局、引き続き C ウェーブクロスウェーブ千住でどうぞお楽しみください。あのフレッシュでもねコメントいただいてたんですけど、ごめんなさい読めなかった。いろいろねリアクション今日返してくれる人がいたんですよ。うわ、そうです ね、こういう日に限ってあのコメントが多い。申し訳ない。そうごめんなさい。また来月紹介するんでコメントください。はい、お願いします。お相手は、はい、宅建ダイナマイト総裁、はい、大沢でーす。はい、石田でーす。アシスタント山岸智子でーす。で、はい、ナビゲーターマタロー以上の4名でお送りいたしました。はい、次回の放送は6月24日6月第4土曜日、15時30分からの放送になります。それでは次回の放送もお楽しみください。はい、本日は最後までご覧いただきありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。間に合ったの。バイバイ。大丈夫。